岐阜県のキャラクターがたくさん集まっているね。みんなで一緒にラジオ体操。大阪府箕面市のゆずるくんも来ているね。なんとここは大阪府です。関西と岐阜を結ぶ拠点として西都山森で毎年開催している岐阜ふるさと祭り、今年もみなもがやってきました。岐阜県の美味しいものがたくさんあるね。見て、食べて、作って、岐阜の文化を思いっきり体感できる楽しいお祭りです。お買い物をするともらえるくじ引き券を集めてガラガラくじに挑戦です。残念、キャンディーです。もう一回挑戦するみたい。何か当たるかな。またキャンディーだ。でも今日はとっても楽しかったね。